ちょっとその時辛抱でさえやらなくて、なんかそれから、ほら、青い水になってさ、ちょっと、辛抱するとき上やね。上の方ちょっと引っ張ってあげてもらう。向こうがある。で、きれいにさ、大丈夫。ゆっくり引っ張ってくださいよ。今日は水がまだ今年は暖かいよな。ちょっと入ってみないと寒くなるっていうんで、暖かいから寒なるとかね。雪寒なのって。Ja, daarom kopen ze niet allemaal. Toen dat het al ja. Dat kan je dan maar. Oh, you can hang the little thing. Many salamander. 何本入ってるのかな。74だろうと思うんだけど、ちょっと入ってるよ。14ほど死んだよ。ここだけ死んだらここだけ。ああ、まあ、終了。これでしかいけないから。濁り水入れほうがしたら見たらさ。タンクの隅がいい。タンクの隅がいい。うん。3匹出てきますっけ。
ブレーキが。押すかな。どっちですか。メス。これ。That's a female miss. 綺麗。綺麗な。ね。Very nice. Very nice. チャボさんお買い上げ。チャボさんお買い上げ。1000万円。5年先に1000万円。これはね、これはオスなんだ。オスですよね。メスならいいんだけどね。So that show looks like it's a male. 水温の高い割にはおとなしいな。おとなしいですね。So the water temperature is a little bit high, so the fish are quite relaxed. Quite relaxed at the moment. 水温高いんですよ。本当はバタバタしてないんだ。ここにも観念してるんだよ。やっぱ白井さんの声だ。それ残さないかな。白石べっこ。何でもいいよ、一つだけ有名になるよ。バラエティー。フェイマスブリーダー、ベッコブリーダー。これもいいサンケだ。あれいいね。これはどうマルテンだ。マルテン31点だ。マルテン3点。30キリ。あ、ちょっと濃いね。ウニガイガに自由請求する。ウニガイガに自由請求。こういうパターンが好きなのね、俺はね。You like that kind of pattern? こういうパターンが好きなの。個性的だから、花っていう。ね。ナイスだったね。桜が好きだったらどうか。山手の隊長は頭が消えるんだよ。あんまり言われんけど。
山頂山地。あんまり悪く言われるような。シーズンに見るんだ。これでいいよ、山頂は。ちょっとあんま言わないと。きれいよ。鼻が弱いかな。これから。最高バット。はいね。まあやっぱりね、大器晩成で。あんまり早くね、炭が出るのはね。本当はそういう風にやればいいんだけどね。入れんからいい。残す。休憩せんでもええから。で、ここはどれでいいか。綺麗。こっちの方が白いですね。ちょっと頭がちょっとね、ちゃんといけば。だけど頭なんかいない。なんだろう。ね、ちょうどいい。ちょうどいいだ。これ多分大きい。あんまりそこは行かないわけですよ。下が映るんです。いいけど。こんなふうにな。面白いな。